港行き一部特別車の特急です。神宮前、太田川、尾張横須賀、朝倉、新米、常滑に止まります。特別車は1号車、2号車で座席は指定です。特別車には乗車券のほか太田川、朝倉、常滑方面一部特別車特急中部国際空港行きでございます。乗車券のみでご利用いただける一般車をご利用のお客様、後ろの4両をご利用ください。3番線は特急中部国際空港行きでございます。